配管トイレットペーパーやってみます。サッパで仰向けに寝て、この5つのトイレットペーパーを移動させます。足を使って配管を意識して、よいしょ、まず1つ目、そして2つ目いきます。うわー、これ結構腹筋にきますね。あ、足がガクガクです。3つ目、そして首も持ち上げてるんで、首も結構が深くきますね。これきついよ、結構きついよ。4つ目、積み重ねれば積み重ねるほど高くなって、その分足も上げなくちゃいけないんで、5つ目、よいしょよいしょ、崩れるな崩れるな崩れるな、よいしょ、はい、5つ、ちょっと曲がってるかな、積み重ねました。体幹トイレットペーパー、皆さんもやってみてください。